はい、皆さんこんにちは、かずえちゃんです。はい、今日もね、早速動画を撮っていこうと思います。そして今日の動画はじゃん、かずえちゃんのバッグの中身をね、ご紹介しようと思います。はい、すごいね、大きいカバンなんですけれども、あの、かずえちゃんね、いつもこのカバンを持ち歩いてるわけではなくて、今回ね、まあ明日からなんですけれども、あの、青春18切符を使って旅に出るんですね。なので今日はその旅に行く時のね、かずえちゃんのカバンの中身をご紹介していこうと思います。まずね、青春18切符って皆さん聞いたことありますか？あの、春休み、夏休み、冬休みの時期に JR から出てる切符なんですけれどもね、こういう感じの、見えるかな、これなんですね。で、まあ、かずえちゃんね、もうね、18歳ではないんですけれども、この青春18切符っていうのは誰でも使える切符なんですよ。なのでね、今回はかずえちゃんが旅に行く時のね、カバンの中身をご紹介していこうと思います。これね、コールマンのバッグなんですけれども、あの、Amazon でね、お正月セールみたいなのでね、すごく安く売ってました。ポケットがね、前に3つついてて、中にもね、3つぐらいついてるので、すごく収納がいっぱいあって便利なバッグです。それではね、もう早速中身ご紹介していきます。まずはパソコンです。かずえちゃん使ってるのは、MacBook Air です。あとは、これです。小さいデジカメ、いつもはね、大きいので撮ってるんですけれども、旅の時はね、重たくなるので、この小さいの持っていきます。これが、下着関係、靴下とかパンツとか、あとは T シャツが入ってます。今回ね、1週間ぐらい行くんですけれども、2組持っていきます。で、こう荷物がね、たくさんなるのが嫌なので、いつもね、ホテルとか、まあ、コインランドリーで、まあ、下着類はね、こう洗濯して、でまたそれを着るという風にして、極力こう荷物を少なくしたいのでね、今回もこんな感じで小さいです。これで持ってきます。あとこれがポーチです。何が入っているかというと、化粧水とか、そういう美容関係のものが入ってるんですけれども、まあこれが化粧水です。で、これが乳液かな、美容液で、あとこれがボディクリームです。この時期ね、すごい乾燥するので、特にホテルとか泊まるとね、乾燥が激しいので、ボディクリームも持っていきます。で、あとはまあヘアスプレーとか、あとこれがトリートメントです。で、あとこっちにあるのが、これがワックス、頭ので、まあ、爪切りとかもなんか細々としたものが入ってます。下着関係意外と少ないんですけれども、このなんていうのかな、化粧水とかそういうのは結構どっさりいつも持ってきます。これ減らせればね、荷物もうちょっと軽くなると思うんですけれども、美容はね、大切なので、これは絶対持ってきます。はい、で次がね、充電器です。携帯の充電器とか、あとはパソコンの充電器、カメラの充電器が入ってます。あとね、こっち傘入ってます。で、こっち本が入ってます。今回ね、青春18切符っていうのが普通列車、特急とかは使えないので、結構その電車に乗ってる時間が長いんですね。なので本をいつも持って読みながらね、目的地に向かいます。今回は2冊持ってきます。東野圭吾さんの本です。そしてもうそれぐらいかな。あとはお財布です。はい、こんな感じで、まあ今回1週間ぐらいなので、もうこのリュックがあればね、十分です。日本なので、もしね、途中で何か必要になっても、もう何でも揃ってるのでね、もう今回はこれだけの
荷物で行こうと思います。それでね、今回かずえちゃんどこに行くかというと、香川県と徳島県に遊びに行きます。なのでまたね、その旅の写真とかはね、あのツイッターとかインスタを使ってねアップしていきますので、ぜひ皆さん楽しみにしていてください。そしてこのリュックを背負ってね、かずえちゃんうろうろしてると思いますので、ぜひね見かけた方は声かけてください。はい、ということで今日の動画はこれでおしまいです。それではね、皆さんまたね、また見てね、バイバイ。